あの兄弟のお母さんはロボット山の奥まで行くって言ってたかな。なぜそこまであの兄弟に肩入れするのだ。お母さんがいない寂しさは僕たち兄弟も知っているから。
本当に信じておるのか。あやつらの母親が本当にこんなところまで来られたと。1週間以上もたった一人で素材を探し続けていると信じておるのか。本当に我が思うに母親はきっともう生きてるよ。信じなきゃ奇跡だって起きない。奇跡か。非常に不穏であるな。人間のいない場所で機械だけが残っておるのか。何これ。大変そうな敵だね。奴の頭部には魔法攻撃が効かぬようだな。周囲に気を張れ。気をつけろ。機械の分際で我に歯向かうとは。危ないよシロ。
潰されるでないぞ。逃げよ。分かってる。奴の影を見据えろ。くぞやった。手のかかる機械だ。またなんか違うのが出てきた。雑魚を一掃せねば先はないようだな。残すはあの大頭のみだな。奴の頭部には魔法攻撃が効かぬようだな。膨大の爆弾が残ってる。さすがに効くであろう。どっかで聞いたような戦い方だけど、分かった。よし、聞いてる。死ぬなとか、本当に見たままの弱点なのだな。いいぞ。ダメージは確実に与えられている。
女の人、もう死んでる。あやつらの母親であろう。一人じゃなかったんだ。男か。大きなカバンに綺麗な洋服、お金もある。どうしてこんなところにこんなものを？子供たちを捨てて若い男と逃げるつもりだったようだな。そんな。奇跡は起こらず、最悪の真実が待っておったな。あやつらには何という。これは化粧瓶？バラの匂い。これだけでも届けよう。お空に登ったよ。君たちのお母さんは別の世界へ旅立ったんだ。ヨナのことが心配だ。一旦戻ろう。
魔物が怖くないのか。怖いよ、怖いに決まってる。でもヨナを助けるんだ、絶対に助けるんだ。そうか、ならば我に止める理由もない。意外と物分かりがいいんだね。意外とは余計だ。ヨナ、ヨナ、大丈夫か？体。ヨナ、すぐ薬を持ってくるからな。それまで待ってるんだぞ。お兄ちゃん。何？無理しないでね。心配しなくていいから。病が進行しておるようだな。せめて痛み止めでもあれば、ポポルさんのところにあるか聞いてみよう。ポルさん、痛み止めの薬を分けてもらえませんか？え？痛み止め？うん、ヨナの病気がひどくなって苦しいみたいで。そうなのか。それだったら薬魚がいいかもしれないわね。薬魚？海岸の町で獲れる魚なんだけど、強い鎮痛作用があるって聞いたことがあるわ。わかりました、ありがとう。海岸の町は南平原の先にあるんだけれど、最近は魔物が出るって聞くから気をつけてね。Thank you.
っちに行け、魔物め。村人が襲われておるぞ。助かったよ。ここも物騒になってきたからね。これはお礼だ。使ってやってくれ。ままになってできないよ。薬王か。むやみに探しても見つかるわけではないな。どうしよう。どんな魚かもわからないし。ひとまず町の住民に話を聞いてみるのがよかろう。そうだね。お店で売ってるかもしれないし。すぐ釣れるだろう。ここじゃ釣れないんだよ。竿をやるから自分で釣ってこい。薬王は西の入り江で釣れるぞ。釣り方？そんなことも知らないのか。魚の動きとは逆方向に体を動かすだけだ。ほら、ルアもやろう。釣りは魚との体力勝負だからな。頑張れよ。まずは入り江に行ってみよう。まずは入り江に行ってみ。まずは入り江。まずは。
これをヨナに持って帰ろう。足を止めるな。こういう手合いは無視が得策であるぞ。いた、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 いた。おばあちゃん、どうしたの？チャベル本なんて奇怪なものを見たせいか、持病が悪化して。我が奇怪だと？失敬であるぞ。ものか、君が悪いから機械で言ったまでだよ。この言わせておけば、貴様。ちょっとシロ。ちょっとお待ちよ。かわいそうな老婆を放っておく機械。かわいそうなものか。どうしたのおばあちゃん。もうちょっと早く助けてくれてもいいんじゃないのかね。ごめんなさい。それだけ口が回れば大抵の用事はこなせそうだが。郵便局まで行って、私宛ての手紙をさっさと届けるように言ってくれないかね。そのくらい自分で。分かった。行きます。入江で会ったおばあちゃんが自分宛ての手紙が来ているはずだって。ああ、東大のばあさんか。いかにも、あのうるさい老婆にさっさと手紙を届けよ。届けたいのは山々なんだけど、ちょっと足を怪我してしまって。そうか、それは大変ですね。やめろ、口に出すな。いいことなわけがない。絶対違う。我は分かっておるのだぞ。僕が配達員さんの代わりに届けます。すまないね。気をつけるんだよ。知っておる。あ、今度は何だ。君たちはポポルさんの村からやってきたのかい。そうだよ。どうして分かったの？服がちょっと違うし、ここらの人とは雰囲気が違うからさ。もしよかったら、村に戻った時にこの手紙をポポルさんに渡してくれないか。もちろん。まったく、この調子なら郵便配達員に転職した方が良いな。
確か東大のばあさんって言ってたから、東大に行ってみよう。まったく面倒な話だ。なんだ、あんたかい。何しに来た。望み通り手紙を届けに来たのだ。配達員さん、怪我しちゃったらしくて。怪我？はっ、全く使えない配達員だよ。どうりで手紙が来ないはずだ。手紙をくれる相手がおったとはな。人だよ、あたしの大事な人さ。ま、届けてくれたお礼だけはやろうかね。ヨナに早く薬ウオを食べさせないと。
大丈夫だよ。今薬を飲ませてやるから。ちょっと苦いけどよく効くから。お兄ちゃん、ヨナ苦くても平気だよ。ヨナは強いな。調子はどうだい？うん、もう痛くないよ。そっか、よかった。本当によかった。ねえお兄ちゃん、その古本は何？そうだ、ヨナにも紹介するよ。我が名はシロの書、深淵なる英知の。こんにちは、シロちゃん。我が名はシロ。もずっとヨナのことを心配してたんだ。そうなの？ありがとう、シロちゃん。もうその呼び方でよい。この兄にしてこの妹はありであるな。じゃあお兄ちゃんはポポルさんに用事があるからおとなしく寝てるんだぞ。